さんの息子さんの夢のお話ですが、僕は今その年齢で職業にしたいと思えることに熱中できることがあるっていうのは素晴らしいことだと俺はよく感じます。これからその世界の上には上にぶち当たるでしょうが、新しい夢が生まれるかもしれません。女子に心を生まれることもあるかもしれません。かっこ笑い。だからこそ今はそのままでいいと思います。楽しみだって思い、分かることばかりです。30代突然の子供じゃないけど大人になってきて伝えきれてない若者としてると思います。大体のクルーの人として夢を応援したいんですが、